こんばんは、片岡です。今年一発目の動画撮りとなりました。今2月1日夜11時頃ですけれども、まあ明日2月2日が節分ということですね。急遽赤鬼くんという、節分のお菓子を、作ってみたいと思います。じゃあ早速ですけれども、作ってみたいと思いますね。でいいかな、ちょっと下げましょうか。こんなの見えるかな。はい、まずですね、赤い、まあ、オレンジ色ですね。オレンジ色の、まあ、顔に当たる部分ですけれども、これを潰しますね。平らに潰しますね。はい、そしてこれが中間に入る白い練り切り生地ですね。これも潰してこれの上に重ねますね。ちょっとちっちゃめに、オレンジよりちょっとちっちゃめに重ねますね。はい、そしてまた潰してパン粉を包みますね。まあ、これ中にね、真ん中にあの白い生地入れましたけど、別になくてもいいんですけれども、まあ、これ入れることによってこうお菓子切った時に白いのが出て綺麗だっていうことですよね。あとオレンジ の着色した生地を少なく使って作れるっていう利点がありますよね。一石二鳥だと思いますね。はい、そしてこれを包みます。ね、こうやって包むとあんこの周りが白でその周りがオレンジを包んでいるように、見えるんですね。ね、包み方も忘れてしまうぐらい、まあ、本当はね、いろんな包み方があるんです。僕はいつもこうやって包んでるんですよね、実はね。はい、はい、そしてですね、平板に押して、はい、揉み上げますね。上が広くて下が狭いコマの形ですね。そして、まずですね、赤鬼くんですので、まあ、このスプーンです、さじ、これで、口を切りたいと思いますね。はい、次に、割る棒で、角の部分に穴を開けて、くぼみを作りました。そして、黄色い練り切りですね。黄色い練り切りで角を作りますね。はい、角を作ったらちょっと筆でこのくぼみに水をつけて、水がつくとくっつきます。ここに入れますね。
はい、そして、この茶色練り切り、こんなにいらないですね。これを裏ごし器で出しますね。はい、そしてちょっと水で濡らして、のせますね。まあ、練り切りを潰して、ね、サイクベラっていうんですけれども、まあ、これ包丁でいいですからね、包丁みたいなので三角に切ります。はい、そしたらこれをここに乗せますね。はい、ね、牙がついたらあとは目ですね。おめめちゃんをつけて完成です。はい、これで赤鬼くんの完成です。ありがとうございました。また動画アップしたら見てください。おやすみなさい。